さて、ガミさん。はい。いや、大都督。いいっすか？俺も忘れてた、その呼び名。ちょっといいっすか？はい。また、元老院の、エクセルにですね、付き合ってもらいたいんですけど。例によって何も知らないんですけど。今日の午前中にこれ用意しましたよ。今日も元気に元老院ということで、本日の議題を一つだけ用意しています。半期決算報告動画を作ろうと思いますので、告知をさせてくださいというものです。はい。はい。半期決算報告動画何ですかっていう顔をされてますね、今。あ。はい。実はですね、西見の88年衆としての動画投稿が始まってから、はい、今これ10月3日に撮っていますが、10月25で半年になるんですね。4月25に。最初の動画を上げ始めたので、普通に9月末で上半期終わったとかそういう話でもないのね。うん、そうそうそう。はい。4月と10月だから、そうだね、こちらは。当社は。なのでですね、半年間の活動を振り返るような動画を一本作ろうかなとね、思ってるんですよ。いろいろやりましたからね。よく続いたよね、半年ね。俺ね、すぐ終わるかなって思ってたの。サイレントヒルは、終わらないんじゃないかなって思ってたんだけど、意外に続きますよね。頑張りましたからね。頑張ってますからね。30手前でさ、1ヶ月に1回会ってっからね。うん。大職場の人除くと一番頻繁に会ってる。親より会ってるからね、俺。そうだね。親より全然会ってるからな。会ってるね、うん。だってさ、大の大人がさ、一ヶ月に一回さ、週末にさ、ゲームするためだけだね。何してるかっつったらテレビゲームしてるんだからね。すごいなと思いますけど、まあ、半年続きましたのでね。はい。ちょっとね、やりましょう。今なんとなく考えてる、その、内容なんですけど、第一期、西見の名シーンランキングっていうのをやろうかなと。これまで投稿してきた動画から名シーンを募ってランキング形式で発表するというのをやりたいです。はい、はい。いいじゃないですか。乗り気ですね。意外とね、俺が叫ぶシーンよりは野球がちょこちょこ入りそうな気がする。どうかな、ちょっと予想を今言いたいような気もするんだけど、そのままになっちゃいそうな気もするんで。じゃあ黙ってた方がいい。ちょっとあれですね。これ、メールで募集しようかなと思ったので、後ほど募集要項を発表させていただきますが。楽しそうですね。楽しそうだね。うん、ランキング、第何位までにするかはちょっと、どれぐらいメールが来るかで。考えようかなと。3通しか来なかったら3位までしかないから。そうなんだよ。まあ、うちらが水かさ。そうなったらね。でも各部門、各野球、ホラー、クイズごとの振り返りというのを考えていて、はい、なんとなく2人で振り返ってみようかなと。あと今後の展望など。ここはだいぶぼんやり。ぼんやりしてますね。これ、場合によってはやらないっていう感じでも。なんで先に告知しちゃうの？なんとなくこれはやろうと思ってます。大体、この2本立てでお送りしようかなと思ってますけど、はいはい、名シーンランキングについての募集要項です。まずメールで募集します。アドレスは後ほど。ただ、メールいただいても返信はできないと思うので、ただ、メール返すだけでも、多分、返すだけの期間が1週間ぐらい必要になってしまうような気がするので、ちょっとこれは基本はなしとさせてください。次、名シーンランキングと言いつつ、募集は動画単位で募るかな。はい。サイレントヒル3パート17が良かったですよっていうのを送ってもらいたいかな。うん、まあ。スーパーファミスタ2のオールスター編が良かったですよとか、そういう感じで送ってもらって、で、好きなシーンも書いていただければ一緒に発表すると思いますので。例えば、群を抜いてエロスの名々シーンが良かったよとか。最後の西村が三振するところが良かったよ。もう覚えてない。そっちは覚えてない。覚えてないんだ。うん、俺はバッチリ覚えてるんだけど。まあ、そんな感じですね。募集要項としては、はい。で、アドレスです。アドレス作りました。このために。西見の -88@hotahota.com という覚えやすいのを作ったので。おぉ。ほたほたってとこは選べるの自分で。これはまあ、自分で作ったんだよ。ドメイン。このためにね。よろしくお願いします。これ、コピペできる形で、投稿メント後にも書いておくので、ちょっと、メールの方、よろしくお願いします、という感じですね。はい、以上です。今日は本当にそれだけで。よかった、短くて。うん。もういつサイコロ振らされるかと思って。ないんです、ね、そうそう振らないから。ああ、よかった。サイコロ大丈夫です。
その準備期間も俺よりないからね。よかった。いっぱいいっぱいなんで最近。以上です。はい。じゃあ、メール投稿よろしくお願いします。お待ちしてます。